バイブルアップデートクラス。皆さんどうもこんにちは、トリです。早速ですけど今日のお題はこちらです。なんで伝道するの、その動機とは、ということで今日はなぜ私たちクリスチャンがノンクリスチャンの人に対して伝道するのか、その動機とは何かについて話していきたいと思います。皆さんは伝道が得意でしょうか？私は昔非常に伝道が苦手でした。この日本にはクリスチャンが本当に少ないです。今は 1% しかいないと言われています。そんな日本で福音を述べ伝えていくなら必ず迫害に遭います。もし嫌われたらどうしよう、変な人と思われたらどうしようという不安があり、私もなかなか人に福音を勇気を持って述べ伝えることができませんでした。そんな苦手意識のあった伝道ですが、私はある日伝道の苦手意識、これを全て克服することができました。それはなぜか、ズバリ伝道をする動機が聖書的になったからです。私たちクリスチャンがノンクリスチャンに伝道をしていく一番の聖書的な動機とは、一人でも多くのものが救われて永遠の命を持つことができることです。ヨハネの福音書3章16節、神は実にその一人子をお与えになったほどによう愛された、それは御子を信じる者が一人として滅びることなく永遠の命を持つためである。神様はこの世界世を愛されています。神様は一人でも多くの者がイエス・キリストを信じる信仰のゆえに救われて永遠の命を持つことができることを願っておられます。誰一人として滅びてほしくないのです。私たちクリスチャンはこの世界中にいる人々が永遠の命を持つことができることを切に願うから伝道するんです。決して利己的な思いから伝道するのではないんです。この世界にはたくさんの宗教が存在します。例えばユダヤ教、イスラム教、神道、仏教、ヒンドゥー教などなど、多くの人は神様の元に行くための道はたくさん存在すると考えています。どの宗教を通しても人は神様の元に行けると教えています。しかしキリスト教はこれに真っ向から反対します。キリスト教では救いの道はただ一つだと教えています。その道は何でしょうか？ズバリイエス・キリストなんです。ヨハネの福音書14章6節、イエスは彼に言われた、私が道であり真理であり命なのです。私を通してでなければ誰も父の身元に行くことはできません。イエス様ははっきりとご自分が唯一の神様の元に行くことのできる道だと言われました。他の道では神様の元に行くことはできないとおっしゃられました。私たち人間は生まれながらにして罪を持った罪人です。この罪があるならば人は地獄に行ってしまいます。しかしイエス様が十字架にかかって私たちの罪をあがなってくださったので、私たちはもはや地獄に行く必要がなく天国に行くことができるようになったんです。神様の元に行く、永遠の命を持つ、つまりは天国に行くことができる唯一の方法、その道はイエス・キリストの十字架の贖いを通してでしかなり得ないことなんです。ヨハネの福音書3章18節、
御子を信じる者は裁かれない、信じない者はすでに裁かれている、神の一人子の名を信じなかったからである。イエス様の十字架の贖いを信じている者は永遠の命が与えられます。しかし信じない者は永遠の命を持つことができません。永遠の天国に入ることができません。ヨハネの福音書11章25節26節、イエスは彼女に言われた、私はよみがえりです、命です、私を信じる者は死んでも生きるのです、また生きていて私を信じる者は皆永遠に決して死ぬことがありません。あなたはこのことを信じますか？イエス様を信じる者だけが永遠の命を持つことができます。イエス様だけが唯一の道なんです。私たちは終わりの日にイエス様の御前に立って裁かれる日がやってきます。これを最後の審判と言います。この最後の審判を通して私たちが天国に行くのか地獄に行くのかを決められることになります。ヨハネの黙示録20章11節から15節、また私は大きな白い御座とそこについておられる方を見た。地と天はその御前から逃げ去り跡形もなくなった。また私は死んだ人々が大きいものも小さいものも御座の前に立っているのを見た。数々の書物が開かれた。書物がもう一つ開かれたが、それは命の書であった。死んだ者たちはこれらの書物に書かれていることに従い自分の行いに応じて裁かれた。海はその中にいる死者を出した。死と黄泉もその中にいる死者を出した。彼らはそれぞれ自分の行いに応じて裁かれた。それから死と黄泉は火の池に投げ込まれた。これがすなわち火の池が第二の死である。命の書に記されていないものは皆火の池に投げ込まれた。この最後の審判の瞬間に最も大事なこと、それは命の書に名が記されているのか記されていないのかです。命の書に名が記されるもの、それはイエス・キリストの十字架の贖いを信じるものです。信じないものは命の書に名が記されません。命の書に名が記されていないものは永遠の地獄、火と硫黄の池に投げ込まれてしまうんです。私たちクリスチャンはこの永遠の地獄、永遠の天国、最後の審判を真剣に受け止めているからこそ、この世の中の人々にイエス様のことを述べ伝えていくんです。一人でも多くの者が救われることが神様の望みです。私たちはこの神様の望みと一つになって迫害に遭いつつもイエス様の福音を全力で世の中の人々に述べ伝えていきます。今日も私たちは使わされた場所、職場、家庭、学校などで大胆に福音を述べ伝えていこうではありませんか。はい、ということで本日はなんで伝道するのか、伝道の動機とは何かについて話しました。どうか私たちが真剣に最後の審判を受け止めて、一人でも多くの者が永遠の命を持つことができるように、聖霊様の助けを借りて福音を述べ伝えていこうではありませんか。それでは本日はこの辺にしたいと思います。さようなら。